の機体はエアロ L39 アルバトロスのラジコン飛行機やで。ブライトリングジェットチームと同じ機体や。迷彩ならなかっこいいぞ。ほな行くで。マックスパワー80、2アーローローテーター22ポジティブクライムローパスするで。どやかっこええやろ。ロールするで。最高やろ。着陸するで。ナイスランディング。みんなもラジコン飛行機を飛ばそう。うちも飛ばしたんやからな。